お、うと。いたの、まだ。秋ね、春。挨拶は01ね。ミキ、コービー、ラン、カオリ。おかえり、ありがとう。ありがとうね、長時間。みんな仕事をしてたりするのにね、かまってくれてありがとう。これ完走したらもう完結だから。ゲスト、カオ、ゆかり、ヒロ、レレレ、ユサマ、カオルコ、マチコ、アーリー、ビーちゃん、リコ、サイコペア、いらっしゃい。月光だっけ。ああ、充電。あと3時間ぐらい。ブロック変えてすみません。やりたかったけどな、疲れちゃった。ちょっと充電やばいな。今また 3% なんだけど、これナビつけてるとまたこれ切れちゃうのかな。それじゃ寝てるんじゃないの。お、高原いらっしゃい。家着いたらシャワー浴びた。で、まあ歯磨きして横になって携帯を触りたい。こんばんは。俺携帯依存だからね。放送したい時ずっと携帯触ってる。みんなもそうでしょ。みんなもずっと携帯触ってない。どんな時もうんこする時も触ってるから、気がついたら1時間ぐらい座ってるわね。俺も携帯依存。まあ配信見るかなんかやってる。旦那もね、くるちゃんが他の男配信者を見てるとちょっと嫉妬するっていう。そういうのないの、春夫婦は。また女の子見てるとか、その子好きなのとかでならないの。なるでしょ、夫婦でやってたら。
気がついたらあの女配信者見てるとかさ、男配信者見てるとかならない。嫉妬とかしないの？普通しないのかな。俺だけかな。ああ、クルちゃん嫉妬してるの。いつまでクルちゃん見てるんだって。ああ、やっぱあるんだね。そういうのに喧嘩しないようにね。やっぱ嫉妬するじゃん。俺だけ異常なわけじゃないじゃん。俺もするんだけど。ナビないといい。カオちゃんどうしたの？これナビないといけないわ。もうちょっとシンプルな道行けばいいのに。427号線とか覚えれないな。山田。あとナビ見ると2時間34分とか。2時間34分ってやっぱ1時ぐらいか。まあ休憩してもまあ2時ぴったりぐらいになりそうだけど。ちょっと充電がない。でも今 7% まで溜まったから大丈夫そうだけど、おでん屋さんが美味しそう。おでん屋さん、ビールの焼酎つんだっけ。うまそうやな。おでん食いたいな。しょうがないと思ってるけど嫉妬するんだ。カオさん結婚してないの？旦那いないの？俺みたいなタイプいるからね。俺は鬱陶しがられるんだけど、重たいっつって。ないか。あ、シングルなんだ。旦那さんとなんでうまくいかなかったの？右方向です。あいつ元男って知ってから見た。あ、ニューハーフなのね。あ、未婚なの？素敵な出会いがあるよ、きっと。自分から？すごいよ。俺たちは、見せ合えるから。何もないもん。お互い見ないね。飛び込め。
束縛。左方向です。俺言うこと聞かないよ。俺はね、相手に求めるけど。でも、あの、本気で捨てられかけたら、もう直すですよね。もう、捨てられかけないと、まあ、割と調子に乗るよ、俺は。いや、浮気はしないけど、まあ、配信コラボとかした時とかにデレデレしたりとか、そういうのはするんじゃないの。ダメ。全く束縛ないのも寂しいけどね。ある程度してくれないと。ルシファーさん分かってますよ。あ、歩いてます。これからね、信用を取り戻すのはね、時間かかるけど、徐々にね。まあでも、くるちゃんとね、やっぱ二人で放送するよりも個々に放送した方がいい気がしないか。そんな気がしない。どこ今、世田谷区な。まあ、どっか行くみたいな時はね、あれだけど、基本的にはやっぱり別々に放送した方が、会話が偏りそう。いや、そんなことないよ。俺、喋らないとき喋らないけど、喋りかけてくれるよ。今の旦那は何もなくて、やっぱ嫌なの、束縛とか。愛されたっていいじゃん。そんな束縛しなかったら浮気しちゃうんじゃないの、女の子。しないの。いや、その限度があるけど。バランスか。もうやだやだ、信じたら。そういうアミッチョタイプは浮気されて都合のいい女にされるんだよ、お前。そんなこと やってるから。ほんとめんどくさいよな、人間って。最近あんまり、あの、口に出さないの我慢してるけど、ちょっともうご飯食べるか。ちょっと食べないか。セブンイレブンがあったんだけど、やめとくか。ご飯今食べたら、まあ、作ってないよな、さすがに。寝てると思うんだよ。スパゲッティが食べたい。いや、お腹減ってないんだけど。だったらラーメン食べたいな。ラーメン屋、ラーメン食うか。放送許可取って。ちょっとストレス発散しないと。ストレス発散しよう。タバコ箱。